チャンネルのジミーです。2日目です。今日はめちゃくちゃいい天気で最高のキャンプ日和です。では、今からちょこっと、施設探索に行こうと思います。見えない。この辺がオートサイトです。オートサイトだけでもかなり広いんですが、道を隔ててまだ昼、それからウッズってあります。はい、自分で焚き火台じゃないわ、いろり作りました。昨日は、もろ直でやったんでうまくいかなかったんで、今日は石を拾ってきていろりを作りました。